日本花亀は、約20万年前の日本に生息した亀の全滅種。爬虫砂から亀木石亀か花亀属。台湾、ベトナムなどに生息する花亀と近縁。種小名大日ポニカは、日本を意味する。甲長約33センチメートルと原生種よりも、大型。甲羅は、後部が幅広くなった楕円で、原生種に類似する。しかし、 甲羅輪板の年輪がほとんどなく平滑である点、口の交互面がより広い点なども異なる。水星であったと思われる。2001年10月29日、千葉県袖ヶ浦市滝の口吉野田の丘陵地帯、立山道木更津北インターチェンジ付近の下佐総軍木をかわそうという約20万年前の路頭より化石が湿度。標本は甲羅の大部分がまとまった良好な状態で、 発見されている。他には、頭骨の大半や、下顎、頸椎の一部、肩体と腰帯、左前肢の一部と、左甲子の大半が出土した。この標本は発掘調査に当たっていた早稲田大学、教授、平山蓮などにより、新種と確認されている。この場所からは、石亀科の全滅種、矢部石亀も発見されている。同時代には、 宮田箱亀なども生息しており、第4期における日本の亀の多様性が大きかったことを裏付けている。岡山県新見市及び島根県松江市の第3期、石川県の第4期の地層を多くはそうからも、日本花亀に似た特徴を持つ石亀科の化石が発掘されている。ありがとうございます。